FM 富士プリーズジョグイン。この番組はスマホメディアのジョグインをスワイプしながら、そしてファッション誌プリーズのページをめくりながら、さまざまな情報を耳で楽しんでいただくプログラム。デジタルとアナログの両面からあなたの欲しいをアテンドしていきます。パーソナリティは僕ジョグイン編集長の小島優希と、アシスタントはキャンパスクイーン放送部の高尾美優です。いやみゆちゃん、はい、久しぶりですね。またね、あれ北原さんはどこに行ったのでしょうかなんかもうなかったことのように進めようと思ったら気づきました。やっぱり私2週連続いないですからね、北原さんと本当に会ってなくて。そうだね、まあ、北原さんなんですが、前回はメールで参加しようという、うん、なんかこう目ざといものが届きましたけどことごとく失敗してましたけどね、うん、そうね、はい、あのお時間の関係でお時間の問題で、ね、スルーしちゃいましたけどね、はい、まあ、私たちにはちゃんと伝わってきましたけどね、うん、あのメールの気持ちはそう気持ちだけね、はい、ああそうか、2回連続でみゆちゃんの回お休みだもんね。そう寂しいですよ、ね、まあ、はい、でも僕はみゆちゃんと2人でちょっとしっぽりできるかなということで、うん、あ嬉しい、まあ、楽しくやっていきましょう。はい、まあ、早速プリーズジョグインメニューの方をみゆちゃんにご紹介いただきましょう。はい、それではプリーズジョグイン早速メニューをご紹介しましょう。はい、まずは小島由紀が今これをラジオで話す理由。はい、小島さんがネットで話題になっているニュースを裏解説してくれます。はい、しちゃいますよ。続いて、うん、プリーズ編集長北原徹さんの行き当たりばっかり。はい、今週はパリでの仕事について事前録音しておいたインタビューをお届けします。しっかり事前録音してったんだよ。そういえばさすがですね。そして私たちキャンパスクイーンが毎週一人ずつプレゼンする CQ's ショールーム。はい、最後は土曜の午後のハッピーアワープシュッと編集後期です。はい、2人の編集長がプルタブをプシュッとしながらのんびりトークします。まあ、今週は僕だけなんですけどね。そうですね、私と小島さんで2人でのんびりトークしていきます。はい、そして皆さん、アプリジョグイン X のダウンロードはお済みでしょうかね。もうこの番組ではここで毎週のように言ってますけどもね、はい、番組の中にですね、うん、ジョグインコードという信号をこの番組音声に載せて、お送りするコーナーがあるんですが、まあ、これをですね、このジョグイン X アプリをダウンロードしてあるスマートフォンで受信すると、まあ、僕たちが話している内容に即したスペシャルな情報に皆さんのスマートフォンをナビゲートすると、はい、いやこれ本当に感動するんで皆さんに一度味わっていただきたいんですよ、うん、そうね、はい、まあ、今日北ちゃんがいませんから、はい、このジョグインコードで出す情報は高尾美優の情報しかほぼないとじゃあ高尾ファン必見ですね。そう、はい、一点物ですから一本釣りみたいなもんですから変な画像とか発信しないでくださいねまあぜひですね、高尾美優ファン、そして CQ ファンの皆様、ここでですね、はい、ぜひ、ジョグイン X アプリのダウンロードをぜひよろしくお願いします。お願いします。FM 富士プリーズジョグイン、ジョグイン編集長の小島由紀とキャンパスクイーン放送部の高尾美優がお送りしています。はい、まずはですね、小島由紀が今これをラジオで話す理由というコーナーから行ってみたいと思いますが、はい、うん、まあ、このコーナーは日々ネットを騒がせているようなこう旬な話題をですね、はい、まあ、小島由紀私が切り取ってその裏側にある情報というかね、うん、潜んでいるものをちょっと紐解いてみたいというコーナーでございます。はい、今週は何でしょうか。さあ今週のネタは、はい、題してコーヒーがどこでもドアな理由というところで行ってみたいと思います。はい、どこでもドアとはあったらいいね。欲しいですね。だってもうパカって開いたらお家に着くわけじゃないですか、うん、そう電車賃もいらないし神ですよねすげえ現実的だねなんかパカッと開けたらなんかヨーロッパの国に行けるのみたいなすっごい行きたいことを言うのかと思いきやいや、まあ大体普通の人はそっち考えるんですけど、うん、まあちょっと現実的に一回考えてみました。あ、そっか。まあ実はですね、はい、どこでもドアの理由がコーヒーであるというちょっとわけのわからない。パカってドア引いたら、うんうんうん、コーヒー飲めるってことですか。まあ簡単に言えばそうですね。へー、まあ、みゆちゃんはコーヒー好きですか。え、大好きです、大好きです。まあざっくりこう平均して1日1杯は飲みますかね。あ、必ず、まあ、でもなんか私ホワイトニングしたんですよ、歯の、うん、そこからはちょっと飲む量減ったんですけど、うん、あ、そっか。でもケーキとか甘いもんの時には絶対ブラック飲みます。あ、じゃん、先週の CQ、はい、丸山カレンちゃんも歯のネタ、白い歯のためのみたいなネタでしたから最近流行ってますもんね、うん、やっぱり女子にとってね、こう白い歯、キラッとした魅力ね、これを維持するのはなかなか大変ですもんね。大変ですね、うん、はい、
実は僕もコーヒー大好きでして、まあ一日休日はね家で、はい、本当に朝起きて飲むぐらいなんですけど、うん、平日はいろんなこう打ち合わせもありましてですね、はい、そうすると結構どうだろう5杯ぐらいは飲んでんじゃないかな。5杯、うん、すごいですね。1日5杯ですか。そのぐらいは平均すると飲んでますね。ベロ抹茶っちゃになりますよ。実はですね、はい、私のコーヒー好き、はい、自分から率先してそのお店に入って飲むこともあれば打ち合わせで飲むこともあると、うん、結果その5杯ぐらいに、はいはい、なる感じ。私今思い出したんですけど、うん、以前一度お茶行かせていただいたじゃないですか、うん、その時もコーヒー飲んでた気がするんですよね。どこでだっけ。俺その記憶がすっかり飛んでる。出たでしょ。あ、そうだっけ。悲しいんですけど。飲みましたかね。はい、思い出しました。絶対思い出してない。いやいやいや、ちょっとじゃあ本題に戻りまして、はい、実はコーヒーといえば、はい、僕たちがそれこそミュウちゃんぐらいの時代はですね、うん、もう決まって町のコーヒー屋さんで飲んでたんですよ、コーヒー。あ、コーヒーマシンとかではなくて、うん、いわゆるこうザ喫茶店っていう感じのね。あ、今で言うと、うんうん、スタバとか。いやいやいや、そうじゃなくて町の喫茶店。あ、分かった、うん、風情ある感じの、うん、そうチャリンチャリンみたいなとこですよね。そうそう、必ず駅前にはだいたい主要な駅前にはこうあったんですよ、町の喫茶店。へえ、今では珍しいですけどね。本当になくなりましたね。ないですね、うん、はい。その お店の喫茶店が消えたっていうその時間がねものすごい短い気がするんです。あっという間になくなったみたいな。へー、うん、私好きですけどね、ああいうところすごく。そうそう、うん、でコーヒーどこで飲めるかって言ったら本当に、うんうん、なんていうのかな、ちょっと思い立った時に軽く飲める、いわゆるその100円200円で飲めるコーヒー屋さんっていうのが、うん、バーッとチェーン店ができましたよね、はい、今では当たり前のようにいっぱいありますからね。そうそうそうね、もう駅中にあったりもしますもんね。そうですね、うん、そういう歴史があるんだ。だからいわゆるこのコーヒーのちょい飲み文化っていうのが本当にあっという間に広まったと思うんですけれども、うん、実は今美羽ちゃんがちょいと名前も出しましたけど、はい、スターバックス、はい、スタバさんがですね、うん、なんとあなたのオフィスにもやってくるっていう話を今日のメインの話としてしたいんですよ。え、何それ何それ。いわゆるこれだけねコーヒー文化が日本人に浸透する中で、はい、大きな役割を果たしたのはさっき言った100円200円のコーヒーショップ、はい、そしてさらに拍車をかけたのがコンビニの中のコーヒーマシンだと思うんですよ。美味しいですよね、あれ。あ、私もすごく飲みますね、はい、ワンコインで本当に美味しいコーヒーが飲めると、うん、あっという間に広まったじゃないですか、はい、で今度はコンビニに行かなくても、うん、あなたの街、あなたの職場のオフィスにスタバがあるよっていう。どういうことですか。そのスタバが、うん、自体が、うん、会社とかに入るってことですか、入るっていうかお店が来てくれる。これね何段階かあって、はい、大きな商業施設のビル、はいはい、丸の内とかにあるね、うん、商業ビルのビルの中にはもうスタバさんって入ってるんですよ。なるほど。すでに、はい、で、そこまで行けば当然お店の中で飲めるわけですけど、うん、なんとそのオフィスの中にその一角にスターバックスができて。え、待って、屋台みたいな感じでできるってことですか。そう、それでスタッフがポンといるんですよ。え、どうやって。だってあれマシーンとかいろいろあるじゃないですか。多分そうそうそう、だからお店が丸ごと入ってくるっていう感覚じゃなくて、はい、それこそコンビニさんのそのコーヒーマシーンのように一角にちょいっとある。何それ、ちょっと今まで以上に手軽にスターバックスが飲めるみたいな。そうそうそう、でさらにそこにちゃんとこう人がいるってところがすごいですよね。ロボットじゃないんですもんね。ああ、勝手にやってっていうんじゃなくて、やっぱりその、はい、コーヒーのプロがちゃんとそこにいてくれるっていうね。待って、全然想像つかないんですけど。うん、つかないですよね、うん、だから本当にコーヒーがどこでもドアな理由っていうのはまさしく仕事をしていて、はい、ポンと立ち上がればそこにスタバがあるみたいな。すげー。だからもういよいよ来るとこまで来ましたね。すごいですね。いう感じで、そういう意味でどこでもドアってことなんですね、うん、そうなんです、そうなんです、まさに、オフィスをカフェ化させようっていう動きですね、はい。こういった動きが、うん、この先、もちろんスタバさんはね、すで、はい、に東京とか京都に、ある企業でもう5つぐらい入ってるそうです。
じゃあいつか FM 富士の一角もスタバが来て、うんうん、このスタジオのそこにスタバがいてくれるってこれ最高だよね。すごいですね。あ、じゃあちょっと一杯お願いしますみたいな。そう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 。あ、小島さんの亡くなったんで、あの、コーヒーお願いします。プシュッと一杯コーヒー飲むのが最後のねエンディングになるかもしれないですね。かっこいい優雅ですね。あとね、変わったところではちょっとスキー場なんかにもスキー場もう入ってるみたいですね。え、私先日スキー行ったんですよ、うん、行ったんですけど、うん、え、そんななんかコーヒーみたいな、うん、おしゃれな一角は私見てないです、うん、あ、多分ねこれからガンガン来ると思いますよ。え、あの、うん、真っ白いスキー場の中に来るんですか、うん、そう、おしゃれだね。なんか特にスキー場みたいに寒いとさ、はい、熱いコーヒーが飲みたい瞬間ってこうゲレンデさーっと降りてきて、はい、あー、ちょっと冷えたと、冷えたからちょっとコーヒー一杯むちゃくちゃ美味しそうですよね。美味しそうですね。そっか、じゃあインスタとかにそのうちきっとスキー場でスタバの、うん、あのコーヒーを持ってる写真が多分たくさん流出するんでしょうね。そうね、まあインスタね、はい、かー、そういう戦略もあるかもしれないね。まあそうですよね。まあ、あの既存のオフィス、はい、まあ、そこにそのマシンと人員を、うん、まあ、派遣するだけなんですけども、まあ、それによってですね、その本当コーヒーのちょい飲み文化、はい、さらに広がって、どこでもドアか、まあ、オフィスのドアを開けたらスタバがあるみたいなね。最高ですね、うん、小島さんも今5杯ですけど10杯ぐらい飲むようになりますよ。やばいよね。やばいと思います、うん、ただね、これって、はい、さらに街の中からカフェが消えてくっていうことにもつながるんじゃないかなと思うんですけど。そうですよね。だって、うん、何もしなくても、うん、オフィスに来てくれるんであれば、うん、別にわざわざ自ら足を運ばなくてもいいわけですもんね。同じフロアでね。え、でもなんか、うん、なんだろう、私の意見ですけど、うん、カフェに行って、うん、優雅にお茶飲んで、うん、なんかパソコンカタカタみたいなのが、うん、よくないですか。あ、そうね、そういう感じが、まあいわゆるノマドな人たちがそういうオフィスワークというかね、仕事を、まあ、率先してやっている場所としてやっぱりそういったおしゃれなカフェっていうのはねありますもんね。そうです。だからなんかこう、まあ、便利になった反面、うん、そういう風情が消えるのはちょっと寂しいかなっていう気もしますね。あ、そうですね。まあ、嬉しいですけどね、すごい、もうすぐ飲みたいって思った時に、うん、あ、そこにあるじゃん、え、じゃあ行こうよって、うん、多分今まで以上に身近な存在にはなるとは思うんですけど、うん、そうね。これでもいわゆるこう市場っていうものを考えた時に、うん、まあ、当然そのリアルなお店として、うん、まあ、集客力のある場所にどんどん出店していきましたと、はい、でこれほぼ終わりましたと、はい、今度その次にその人がいっぱい来るそのコンビニさんの一角の取り合いが終わりましたと、はい、こうなった時に次にもうオフィスの中に入っていくっていうのは、まあ、戦略的にはその通りだよねと、そこしかないよねっていう気はしますよね。そうですよね、うん、今まで逆に誰もやらなかったので、そうそうそう、最後に個人宅に入ってくるかもしれないよね。え、全然ありえますよね。お宅に絶対呼ぶでしょ。そう、ちょっとずっとそこにいてっていう感じでね。まあそんな時代がね、まあ、もしかしたら来るかもしれないですよね。なんかもう本当に見る見るうちに時代って変わっていきますよね、うん、なんか私が生まれた時は、うん、その喫茶店っていうよりは、うん、もうコンビニとかで買えるっていうのが当たり前だったので、うん、 そうだね、その前に、うん、そういう駅の近くに喫茶店があるっていうことも私知らなかったですし、そうだよね、多分みゆちゃんがお母さんになるぐらいね、はい、になると多分今いるところにスマホでこうピッと押すと持ってきてくれるっていうことが現実化しそうだと思うんですよ、ね、そのシステムをもしかしたら小島さんが作っちゃうかもしれませんよね、うん、コーヒー好きすぎて。そうね、はい、それやったらすごい、まあ、ちょっと働く人のことを考えてないですけど、ね、まあ、利用者側からしたらもう最高のサービス、ね、最高ですね、まあ、とにかくコーヒーを取り巻く環境が、はい、まあ、本当にもう時間軸でもうあっという間に進んでいくっていうね、うん、情報をちょっと最近気になってたもんですから。いや、おばさんついていけないよ。おい、そう言うなよ、おばさんって。わかんないよ。それは俺おじいさんって言わなきゃいけなくなっちゃうから。やめましょう、すいません、ね、今週のトピックいかがでしたでしょうか、はい、コーヒーがどこでもドアな理由をお送りしました。FM 富士プリーズジョグイン。さあ続いては北原さんのコーナー、行き当たりばっかりです。はい、
ですね、うん、正直な話、私今、うん、もう最初から聞いてる人分かってると思うんですけど、うん、今ですね卒業アルバムの集合写真に、はいはい、うん、横っちょにいるような状態ですね完璧に。なんか一人の枠一人枠でこうもらってるようなもんで、まあコジコジにはね、うん、ちょっとお付き合いいただいてるんですけど、うん、はいはい、パリにいるんで、ああそうね、この放送時間にはいないんですよ僕が、まあ、要は放送時間には、はい、体は実質パリにあると、パリにあると、あ心は行き当たりばっかりなんですけ ど、 なるほど、違うプリンスジョグインなんですけど、うん、まあね先週も本当宣伝しまくった、うん、プリーズ裏にあかんし、そうだね、今日もちょっと言っとかないとあかんかなとプリーズ3月9日発売しましたって、うん、はいはいはい、おめでとうございます。ぜひねもう本当に見てほしいなと、うん、思っておりますので、うん、それも言いに来たっていうか言っとかにゃきゃなみたいな、なるほど、ことで、うん、集合写真の、うん、その日インフルエンザで休んだ、うん、渡辺君と山田君みたいな感じに、ね、なったっていう感じ、まあ要は簡単に言うとね、はい、これ収録でやってるよってことね。そうです、うん、はい、はい、その通りです。それを言いたかったんです。もう周りくどくすごく長く、はい、話しましたが、はい、実質これ、うん、パリに行くっつうことで、はい、今回もレディースなんですけども、うん、パリのコレクションシーズンなので、はいはい、パリコレに行っているはずです、うん、はずです。あ、そうかそうか、録音なので、うん、はずです、うん、で、まあとりあえず今回楽しみにしているのは、うん、9月に行ったパリコレで、うん、ジェフリー・ビースモールっていう ブランドがあって、うん、デザイナーの名前でもあるんですけども、はいはい、彼が僕の写真で、ブランドの100回記念、うん、全コレクションの100回目だったんで、ははは、その100回目記念っていう写真集を作ってくれたのも、うん、向こうから送ってくれるのかなと思ったら取りに来いって言われて行くっていうのも、それ取りにパリまで行くんですか。まあ旅費も出してくれさるんで、取りに来いと言われれば、きっとね、こんなもんができて、うん、まあビールでもって言われるんでしょうね。シャンパンでもなのか分かんないけど、まあおかげでね、僕としてはコム・デ・ギャルソン見たりとか、今回こうジバンシーもね見させていただいたり、いろいろ見られるんで、いくつも見てきます。でまたその話もぜひ来週にちょこっと報告がてらできればいいなと思っておりますんで、でまあまた一応撮ってくるかなと、ジェフリー・ビースモールの写真もですし、ちょっと本当はね、まだ現地に行ってみないと分かんないんですけど、はい、コム・デ・ギャルソンに新しいブランドノワールっていうのがあって、うん、ケイニ・ノミヤ・ノワールっていうんですけども、うん、そのブランドが初めてちょっとランウェイ、簡単なランウェイだと言われてるんですけども、やるっていうのを聞いていて、僕すごくその二宮さんファンなんですよ、うん、はいはい、でとっても人もいいんですけども、うん、風貌からするとなかなか面白いなと思うぐらいの、モヒカンやってるんですけど、まあ、とっても面白い人で、うん、なぜ風貌からするとそのモヒカンがっていうのは、実は結構ポヨンポヨンしてるんですね、デザイナーとは思えないぐらい。なんかこうふくよかな感じなんですね。感じですね。ふくよかをちょっとだけ超えた感じもしますけど、まあ、本人でもそういう喋りはするんで、とってもいい人で、僕ももう何時間も喋ったことがある人だから、うん、行きたいんですけども、ちょうどジェフリーのコーディネートと被りそうで、ちょっとそこが今悩み中ですみたいな感じですね。それは写真のことですか。そのギャルソンのセカンドラインみたいなこと。いやいや、そういうことはコム・デ・ギャルソンにはあまりないんですよね、うん、それぞれのブランドの意味を持たせてやっているんで、うん、全部違うっていうだけで、コレクションで、しかもケイニ・ノミヤっていうのは、うん、全く一人で独立してたった3人かな、なんかで商品というか、うん、サンプル作ってやってるんですけど、すごいね、これ面白い人なんです、本当に。なので僕的には一押しの方であるので、うんうん、ぜひ見たいと思ってるんですけど、見られなかったらまあビデオで見るしかないんだなと思ってますけどね。そっか、でもパリまで行って横にいるのにビデオ見に意味がわからないそれで、ね、でもビデオはビデオっていうか、もう服もちゃんと見てこようと思ってるので、はいはいはい、なんかあれですよね、まあ、せっかくパリでちょっとおしゃれな、うん、写真を撮ってきていただいて、また、うん、このプリズジョグインでジョグインコードでね、出せるといいと思ってるので、少し
ちょっとなんか考えて、うん、やってみたいとは思うので、うん、そこを頑張るっていうことで、うん、いかがでしょうかと、ね、分かりました。プリーズも発売されてるということで頑張ってパリ行ってきます。いらっしゃい。じゃあ、はい、気をつけて行ってくださいね。ありがとうございます。FM 富士プリーズジャグイン。さて続いては C キューズショールーム。私高尾美優のショールームへようこそ。Yeah. イエーイ。Yeah. 週替わりで担当するキャンパスクイーンのプロモーションタイムとしてお時間をいただきます。はい。さてそろそろ、うん、プロ野球が始まりますね。ああそうだね。はい、まあ、私ビールの売り買ってるんで私も忙しくなるということなんですけど、うん、はいはい、まあ、そんな中、うん、先日実は、うん、ビール工場に行ってきたんですね、うん、おやそれはすごい、まあ、それ見学に行ったんですか。そうビール工場の見学に行って、うん、あの中央フリーウェイ、うん、あのユーミンの曲にも出てくるあの中央フリーウェイです。なに私はそのヒロインになりましたみたいなそんな言い草ですけど違います。ちょっとバレちゃいました、うん、あそうか。え行ったことありますかビール工場とかって。ビール工場には行ったことあるんですけど、はい、その中央高速の横にある例のビール工場には行ったことないです。あ本当ですか、うん、すっごいでっかいんですよ。僕が行ったのは北海道にあるビール工場に行ったことあるんですけど、ちょっとうん、私、うん、今月そこに行こうかなって。あそう何ビール工場はしごしようってすごいな。それなんでまた そこまで見学まで行こうと思ったわけですか。いやなんか、うん、前回も、うん、旅型シューズの、うん、そうだよね、はい、工場に行ったんですけど、うん、なんか私工場好きなんですかねもうそんなこと言ってると工場レポーターの仕事がいっぱい来るよきっと。やばいですよね、うん、多分毎回そうなるとここで工場のことばっかになるんで、うん、ちょっと今回はまあ特別なんですけ ど、 なるほど。私普通にビールが好きで、うん、で、うん、まあ、プレモル行ってみようと思って、うん、で本当に軽い気持ちでちょっと今回は行ってきました、うん、はははい。で初めて行ったビール工場なんですけど、うん、まあ、すごいびっくりして、うん、とりあえず広いし、うん、もうなんか最新設備がすごくて。ああそれは何ですか、そのオートマチックにそのビールが作られていく、はい、この何ですか、この流れ作業っていうか、それがすごいってこと。あなんかでも私が想像してたそのビール工場とはちょっと違ったかもしれないです。ほうなんか、うん、なんだろう、お菓子の工場みたいな感じで、うん、なんかこう何かが注入されてっていう感じを想像してたんですよ、ビールも、はいはい、そうなのかなって思ったんですけど、うん、全然違って、うん、まず、うん、何をするかって、うん、見学が始まると、うん、麦芽をチェックするんですよ。麦芽のチェック。麦芽って、うん、そんな見ることないじゃないですか。まあ麦芽っていう感じはすぐイメージできますけど、うん、それどんなものっていうのはちょっと全然イメージしかないですね。ね、うん、簡単に言うと、うん、本当ただの麦みたいな。それ簡単に言い過ぎてるよね。ただの麦。本当にちょっと田舎に行って、うん、麦畑とか見たら、うん、なんか麦芽っぽいなみたいな。あそれぐらいなんかよく見る感じのものなんですね。あそうですそうです、なんか畑に生えてそうなものなんですけど、まあ、それ実際に食べさせていただくんですよ。あそうなんだ。そんな麦芽食べれるのって思ったんですけど、私ハムスター飼ってるんですけど、なんかちょっとハムスターになった気分になっちゃってパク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 なんか10粒ぐらい手に出されて、まずそれ食べるんですよ。でまあ匂いをとりあえず嗅ぐじゃないですか。そしたらすごいなんだろう、なんか豆っぽい匂いがしたんですね。はあ。で、うん、まあ、食べてみたら、うん、すごいもうなんか香りがパッて口の中に広がって、うん、と同時にそれはどんな香りがするんですか。なんだろう、そのビールの香りがするのもその時点で。いやビールの奥深い匂い、うん、本当に麦の匂いってするじゃないですか、はいはい、ビールの中に、うん、もうあれって本当に麦芽から来てんだなって、そのものだなって思いました私。へえー、そうなんだ。まあ、そんな強烈ではないんですけど、こうほんわかこう口の中に麦芽の香りが広がって、うん、で食感っていうか味は豆みたいな感じですね、うん、その節分の時にまく豆を食べるみたいな、そんな感じ。そうですそうです、結構そんな味に似てました。なるほど。そうでもなんか、まあ、でもあれだよね、その栄養価はものすごく高いっていう話だったね。あそうだからもう本当に、うん、なんか栄養ドリンクじゃないですけど、うん、栄養物をなんかただただ摂取してるみたいな、うん、栄養物って考えたらなんかビールめちゃめちゃ栄養あるんじゃないかなとか思い始めたんですけど、うん、なんか高見らしいそのボキャブラリーであるの栄養物そう栄養物そのまま栄養を摂取してる感じだったんですけど、まあ、でもぜひ機会があったら食べてみてください。そうだね、はい、
い、うん、ちなみにこう回る順番はその最初にその爆弾食べてで次に、うん、あのホップってあるじゃないですか、うん、ホップってすっごいインスタ映えするんですよ。ちょっと意味がわからないんだけど、なんか緑のすっごい可愛い、うんうん、なんだろう、なんかなんて言うんだろうな、丸い、うん、説明しにくいですね。それはなんかこうあのお花みたいな、あお花、うん、簡単に言えばお花のつぼみみたいなのがホップなんですけど、うん、それがバーって並んでて、うん、それはもう色合い的にインスタ映えするってことね。じゃあ綺麗な緑なんですよ。へえ、エメラルドグリーンとまではいかないですけど、うん、本当に結構蛍光しい緑って言いますか、うんうんうん、なんでその係の方も、うん、でここは写真撮っていいですよみたいな、あどんどんあのソーシャルにアップしてくださいみたいなでそのホップってやっぱすごい苦味があるので、うん、さすがに食べさせてはもらえなかったんですけど、はいはい、匂ったんですね。結構強烈、なんか臭いとまではいかないですけど、うん、ずっとは匂ってられないかなみたいな。なるほどね。感じの匂いでした。その爆芽そしてホップと行きまして、はい、うん、その後に貯水タンクを見学しに行くんですけど、うん、その前にですね私一つ驚いたことがあって、うん、貯水タンクを、うん、見る前に、うん、ある部屋に通されるんですね、はいはい、でその部屋からは、うん、貯水タンクが見えるんですよ。ガラス張りになってて、で、うん、そのガラス張りのガラス面が、うん、係員がプツってこうボタンを押すと、うん、映像に変わるんですよ。だから、うん、ガラスに映像が映し出されて、うん、今までその、うん、外側の貯水タンクが見てた、見えてたのに、うん、見えなくなってもう完全に映像に切り替わるんですよ、うん、ってことはプロジェクションマッピング状態になるかな。あでも本当そんな感じです。はあ。うわすごいこれと思って。その映像はどんな映像が出てくるんですか。まあその貯水タンクの説明がそこでされるんですけど、うん、あなるほど、なんか VR 体験じゃないですけど、うん、なんかそんな感じです。へえ。やっぱ貯水タンクの中って見えないじゃないですか、うん、暑いんですよめちゃめちゃ、うんうん、まあそりゃそうだよね。 その後部屋に通していただいたんですけど、うん、夏だと、うん、なんと40度ぐらいになるらしくて、その部屋自体が、うわそれは暑いね。めちゃめちゃもうサウナ状態って言ってました。ああそうか。そうでも貯水タンクの中覗けるんですけど、もうふつふつとやっぱ沸騰してて、うんうんうん、でもなんかえこれがビールになるのみたいなそっか、本当にびっくりしちゃって。うーん、でこんなその流れとしてはそのタンクを見学させてもらって、はい、その後はその後はなんかもうなんか皆さんがこう思い描いてるロボットみたいなのがいっぱいこうずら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 ってビールの瓶とかが運ばれている感じです、ね、あであれってあの飲ましてくれるんだよね。そうなんですよね、最後にね。よくご存知で。あ僕もそうなんですよ。僕が行ったあの北海道のビール工場もその最後にそれありましたから。いやなんか プレミアムモルツと あとカオルウェールとマスターズドリームってあるじゃないですか、はいはい、サントリーって、その全部が飲み比べできるんですよ。しかも無料で30分間もあ30分そう。もう私はこれが大の目的だったんですけど、幸せな時間ですよね、はい、めちゃめちゃ幸せでした、まあ、そうなんですよ。至福の30分だったと思うんですけど、はい、あれですかね、やっぱりまあ高尾のことですから、はい、それをしっかり自撮りもしてね、まあもちろんその、お姉さんがついでくれるんですけど、その写真と、あとお姉さんにすいません写真撮ってくださいって言って写真撮ってもらいましたやっぱりでしかもちゃっかりインスタにも載せときました。なるほど、ゆる工場見学行ってきましたみたいな。なるほどねまあこの番組今日北ちゃんがお休みですんで。そうですよね。もうここでですね、はい、ジョグインコードを使って。あいいんですか。今リスナーの皆さんにですね、はい、その高尾の私服の表情をお送りしたいなと。結構多分自分で言うのもなんなんかもしれないですけど、うん、幸せな顔してますね。あもう顔はもうかなり良い顔でしょ。だってですよ、無料で3つ飲み比べができるんですよ、それはすごいね。最高じゃないですか。僕はその気の抜けた高尾の顔がですね今からリスナーの手元のスマートフォンに届くかと思うとそっちをこう考えてこうヒッヒッヒッて笑っちゃいますけども、小島さんが今までに見たことのないぐらい悪い顔してる。そう、でもぜひここで皆さんジョグイン X アプリぜひ立ち上げてください、はい、この後高尾の至福のね、ビール30分無料の間の画像ですねお送りしたいと思いますけどね、はい、まあ、工場見学ね、うん、まあなんかその硬いイメージがあるかもしれないんですけど、うん、そういった楽しみだ
ったりも、まあ、多分工場によってはありますし、うん、意外と家族とか友達とか あと最近だと外国人の方もすごい多くて、まあ、気軽に楽しめるんで、なるほど、皆さんもぜひよかったらおすすめですよね、はい、行ってみてください。でもあれですよね、あのその30分工場で無料で飲めるビールなんですけど、はい、野球を見に行って、はい、高尾さんからはいくらで？あ、そうですね。まあこちらの工場では無料なんですけど、うん、私は800円いただいております。すごい高くない？はい、すいません。そうか。私の価値は800円みたいな感じですよね。そうですね。800円で計り表せるかな。まあでも一応800円で売ってるので、うん、はい、そちらも、まあ、野球見ながらね、ね、ビール飲むっていうのもいいので、そうだね。はい、ぜひ経験してみてくださいこの夏。ね、はい。素敵なネタをありがとうございました。はい。FM 富士プリーズジョグイン、この時間はスマホメディアのジョグイン編集長小島由紀と、そしてキャンパスクイーン放送部の高尾美優がお送りしています。はい、今日は北原さんパリ出張のためお休みです。続いては、うん、土曜日のこの時間、そろそろハッピーアワーということで、うん、軽く飲みながら聞いていただきたいプシュッと編集後期です。はい、今日は私たち北原さんいないので、うん、2人でのんびり語り合います、うん、そうですね、はい、まあこれですよこれですよ今これですよって言いながら僕はあの YouTube で公開用の映像にですねカンカンを見せたんですけども、これですよ、ね、はい、ああ今見えちゃうんですねじゃあ行きましょうかね、はい、はい、せーの、なんかちょっと寂しいななんか空振り感がいっぱいありましたけど、ね、悲しい。まあいいでしょう、はい、ね、プシュッと編集後期、まあ週末のこの時間ですからね。どうですかこの間まあビール工場に行ったというネタをさっきね、はい、シーキューズショールームでお話しいただいて、はい、まあ、僕がコーヒーネタをちょっと話しましたから、うん、今日はまあ統一して飲み物ネタでしたね。飲み物完全にそうですね。ね、はい、うん、家ではどうですか、こうくつろいでいる時にはコーヒーを飲むんじゃなくてやっぱビールを飲む人ですか？そうですね、私の最近の習慣はですね、うん、夜に一人で、うんうん、プシュッとこうビールを開けて飲むことですね。その工場見学に行ってから、うん、なんか そこで、うん、なんだろう、ビールグラスをもらったんですよ私。あ、いいね。最近、うん、LINE の友達登録したら、うん、なんかもらえますっていうの多いじゃないですか、ね、どこに行っても、うん、そこも、うん、その登録したらもらえて、うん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 、そこに、うん、ビールの美味しい継ぎ方って書いてあって、きめ細かいまず泡を作りますみたいな、そっから液体を足していって綺麗な73になったら出来上がりです詳しいなそれ。そのやり方を見てから、うん、私そのやり方でしかビールついてなくて、うんうん、まあこれがなんかね美味しさが100倍ぐらいになるんですよ。でも最後に一つだけ足りないのがこうグラスを乾杯って合わせるそこがない気がしますけどね。乾杯する相手がちょっと、ああ一人飲みなんですね。そうなんですよ、すいません。まあでもいいですよいいですよ。はい、まあこの先にね素敵な乾杯をできる人が現れた時にすればいいと思いますよ。最近、うん、焼肉も一人で本当行って本当2日前なんですけど一人焼肉、はい、なかなか勇気ねえなそれ私すっごい行ってる焼肉屋さんがあるんですよ、うん、まあ、これは誰にも教えてないんですけどでも電波に載せてるけどねめっちゃ美味しくて、うん、黒毛和牛なんですけど、へえ、私リナティの影響でですね、うん、お肉マニアっていうかお肉が大好きになっちゃって、でその近くのお店で、うん、すごい美味しいお店見つけて、うん、でつい最近、うん、行こう仕事終わりに今日お肉食べたい、うん、でも行く相手いない、うんうん、いや行っちゃおうと思って一人で一人焼肉デビューして、一人でワインをこうやってカウンター席に座りながら揺らしながらお肉焼いて、ちょっと店員さんと話してっていうちょっと大人なことして、店員さんにちょっと私大人な女じゃないですかって聞いたらなんて答えられたと思いますかっていうかそれ聞くんだ聞いたんです。面白い。聞いたらなんて答えられちゃうの？すいません、なんか寂しい一人のお客さんに見えますって言われました面白いねその店員さんもね。そう、悲しかったんですけど。でも焼肉を一人で食うそのカウンター席っていうものがあるんですね。ありますね。
それ知らなかったな。まあでも多分その焼肉屋さんでカウンター席って言ったら、うん、まあ、結構多分もう今少ないんじゃないんですかね、うん、ああそっか。そこ個人あの個人店っていうんですかね、うんうん、個人店の店なんで、うん、まあ、そういう席も設けられてて結構素敵なとこなんですけど、うんうん、それはあんまりあの都心部にはないですよね、そういう焼肉屋さんって。そうですね、都心部ではないですね。これ相当ヒントですからねもうなんとなく区切られてきますから ね、 そうだよね。都心部じゃない、じゃあ23区じゃない、うん、じゃあまあ最低前よりか、うん、群馬よりか、うん、神奈川よりかみたいな、うん、そうか、うん、なんか一人何々ないんですか、小島さん。一人何々、はい、一人何々は最近減りましたね、やっぱりね。あのただ、はい、家族を持つ前は、うん、ほぼ全てのことが一人何々でしたから、うん、どこまでできる人ですか。いや全部できます。あのむちゃくちゃ一人暮らし長かった人なので、はいはい、家庭を持つっていうことをあの自分の計画に当時なかったんですよ。へえ、待って、その話聞きたい後で。いやだから、はい、ほとんどのことを一人でできるようにはあの自然になりましたね。じゃあ小島さん的に一番意外なもの、例えば、まあ、カラオケとかは行く人いるじゃないですか、うんうん、そうね。でも、うん、まあ、今最近で言ったら VR 一人で行くとか。あー VR は一人では行けないなあ、海外とかどうですか。あ、旅行は行けます。え、一人でですか。全然行けます。それバックパックとかではなくて、うん、あの そういうなんかあのバックパック系じゃなくて、はい、あのまあ、ちゃんとこう一人であの例えばレンタカー借りてとか、あの現実的な話ですけど、あの明日行く予定を決めずに前の日の夜に決めて、はい、あのレンタカーで行ったりとか、まあ、特に北海道みたいな広いところだと、はい、そういうの大好きで、結構20代の時にはあの何回もやりました、そういうの。いいな、うん、まあ、でも楽しそう。大体ね、あの、はい、北海道編、それから四国編、はい、それから沖縄編と3回やりましたけど、あのみんなどれもあの面白かったですよ。え、沖縄も車で行ったんですか。沖縄はね基本車ないと動けないと思う、あそこ。あ、そっか、うん、え、沖縄まではもちろん飛行機で行くんですよ。もちろんですよねもちろんなんか小島さんが開発したのかと思った車で海泳げるみたいな。いやいや、基本沖縄の場合は、はい、あの本当に中心部、那覇中心部まではそのユイレールっていうモノレールで行けんですけど、はい、まあ、そこから先は交通費は鉄道はないので。そうですよね、うん、私沖縄で2駅乗り過ごして、うん、ここどこってなってあの警察に駆け込んですいません、ここどこですか、あの那覇空港まで行きたいんですけどって言ったら、うんうん、逆方面ですねって言われましただからもうね、あの車がないとちょっと厳しいところですけど。そうですよね、うん、そういう一人旅は大好きですよね。今も本当にあのちょっとやっぱこうお仕事の関係と、うんうん、あとは、まあ、一応曲がりなりにもこうご家庭がありますので、なかなかその自分で勝手にちょっと旅行行ってくるわっつって一人でなかなか行きにくいんですけど、それはね、はい、ああ、まあでも時間が許されるんだったら今でもやりたいですね、そういうのはね。まあ素敵ですよね。私もちょっと今行きたいとこがあって、うん、一人で韓国行って焼肉食べて帰ってくるっていう、おやおや、旅をしてみたいんですけど、おや、でもなんかちょっと女の子だから私危ないかなと思って。ああそうねなんか一応そうねって言わないとさダメな雰囲気になる、会話的に言わせましたね私が完全にあの韓国本場の、まあ、どこだったらいいか、ソウルに行きたいですか。ソウル行きたいですね。ああそっか、うん、あと台湾とか行ってみたいです。台湾、なんかちょっと今イントネーション変でしたけどね台湾、うん、もし韓国でしたら、うん、プサンがおすすめですよ。プサンちゃんとプサン、すいません、プサン、うん、はい、おすすめ、まあ価格的にも、はい、ちょっとそのソウルよりもお安く、へ、うん、食べ物もね。あ、そうなんですか、うん、だけどすごい、韓国って物価が違うんだ。やっぱ違う、ソウルやっぱ一番高いですよ。東京、まあ、そうですよね、東京で食べる、はいはい、そのお寿司と、うん、岡山で食べるお寿司の値段は若干違うじゃないですか。でも岡山の方が美味しいですよすごい今自信持って言いましたねでも岡山食べ物マジ美味しいんで。あ、そうなんだ、はい、めちゃめちゃ美味しいです。そっか、おすすめ。なんかもう今回話が飛んでそうそうね、ピーターパンのように飛びましたね飛びましたね、はい、韓国から急に東京を経由して
岡山に行きましたからね。その前飲み物ですからね。本当ね。でもいいんだよ、いいテンポで飛んでったと思うよ今。まあそうですね。ここに北原さんがいると延々とこう螺旋階段を回るようになかなか話が出れなくなっちゃうので。北原さん恋しいな、うん、本当に、ね、今頃パリで、ね、羽ばたいてますから。でも3ヶ月会ってないよ。あ、そうか。はい、ね、ちょっとなんか今回次の回は北原さんいないとね、はい、本当に私を避けてるという、そしたら、うん、もう突撃して誰かの会に、うん、で、すいません北原さん、うん、狙ってます。なるほど。私乱入してきました、ね。はい、そのパターンね、リナティやったよ、そういえば。あ、本当ですか。うん、マリちゃんの会の時に、はい、妹の会の時に姉が乱入してきましたよ。リナらしいな。あ、まあ、最近でも本当にリナティ仲良しだね。え、めっちゃ、でも昔から仲いいんですよ。あ、そっか。そう、でも昨日久々に会ったら、うん、なんかわかんないけどリナの調子がすごく良くて、うん、なんかいつも以上にいじられて、なんか、何言ってんの高尾みたいな。あ、何言ってもそれで返されるみたいな。結構ソーシャルでね、リナティを、まあ、中心にして、はい、まあ、高尾もそうだし、うん、あと彩香ちゃんもそうだし、うんうん、会話を見てるとタイムラインで一瞬電車の中で呼ぶとやばいなっていうぐらい面白いネタが出てくるんですよね。本当です、うん、この間もなんか突然ね、はい、彩香ちゃんのことを、うん、おかちゃんと待ち合わせしてたのに飛ばしたみたいなことを言ってて、そしたらあやかちゃんが何突然のおかちゃんみたいな。そういう会話をね、ツイッターで見て僕思わず笑っちゃいましたけど。そうだ、もうリナティとあやかんのもうみんなそうですけど、ね、面白い。まあ僕も決してこう会話にはあんまり参加しないようにしてますけど。そうですよ、参加してきてくださいよ。いや、でもちょっとこう浮いちゃうと嫌だから、ひそかにこうファンと一緒にこうタイムラインを見てね、北総 M みたいなね、はいはい、ことをやっていますけれども。はい、あ、せっかくなんで、うん、今日はまあ、北ちゃんいなくてね、はい、今頃まあ、パリで羽ばたいてると思いますけど。そうですね、かっこよく。いつも北ちゃんのファッションチェックをして。ファッションチェック。いつもは北ちゃんのね、こうファッションチェックをして、はい、ジョグインコードでご紹介してるんですけど、うん、はい、今日は一点ものの高尾しかいませんので、目の前に。何ですかその、ちょっと仕方ないから高尾でいいやみたいな。いや、本当にね、一本釣りするしかないので。この前もそうでしたし、ね、うん、そうそうそう、今日は高尾ミューのファッションチェックをですね、本当に言ってます、うん、この後リスナーの皆さんのスマートフォンに、何ですかその抜き打ちテスト的な感じは、表示させちゃおうと思いまして。ちょっと、うん、言ってくださいよ。いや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 、今日でもすごいね、予想してなかったんでしょうけど、ラフな感じがまたね、いいですよね。めちゃめちゃラフだし、私、うんうん、この上下組み合わせたの、うん、今回初めてなんですよ。あ、そうなんだ。なんか岡山から今日帰ってきましたみたいな。ちょっと待ってください。とてもいいファッションなので。どういうことでしょうか。はい、ぜひこれからですね、ここでジョグイン X アプリ立ち上げていただくと、今日の高尾美由のファッション皆様のスマートフォンに表示させたいと思いますんで、はい、ぜひアプリ立ち上げてください。次はもっと綺麗にしてきます。さあ、ここでですね、皆さんからのメッセージお待ちしています。社会問題になっていることとか、周りの家族ネタ、本当にね、うん、身近で起こっていることなど、僕と北ちゃんと CQ にね、はい、ぜひ意見してもらいたいテーマなど、ぜひ送ってみてください。待ってます。そしてですね、昨日最新号が発売されました、うん、ファッション誌プリーズ、まあ、北原さんがですね、はい、編集長を務めているこのとってもおしゃれな雑誌なんですけれど。本当におしゃれですよね。5冊プレゼントをしますよっていうね。本当ですか。ネタをいただいております。素敵。うん、さらにこの最新号なんですけど、うん、この番組プリーズジョグインもフューチャーされているページがあるよということで、ね、見たい。ね、本当ですよね。嬉しいですね。まあ、このプレゼントを機会にそのプリーズちょっと見てみたいなという方いらっしゃいましたらね、うん、北ちゃんはちょっとハガキで応募してほしいということでしたけれども、なかなかご時世から、まあ、そう難しいですよね、メールでもいいよということにしてありますんで。折れたんですか。いや、いや、いいでしょうということにはなりましたよ。結果的に。そうなんです ね、 ね、びっくり。ですんで、こちらのメールアドレスにメッセージとともにお送りください。メールアドレスは
jogin@fmfuji.jp jogin@fmfuji.jp です。まあ、そしてあのミュージアムの方からですね、はい、あの一応ハガキの送り先も言っといてあげましょうよ、北ちゃんのために。そうです ね、まあ、北原さんはもうハガキで来るのを楽しみにしてるので、できればこちらの宛先にお願いします。郵便番号が 151-0053 151-0053 東京都渋谷区代々木 1-21-12 FM 富士プリーズジョグイン係、東京都渋谷区代々木 1-21-12 FM 富士プリーズジョグイン係までお願いします。たくさんのご参加お待ちしています。FM 富士プリーズジョグイン。さあ今日のオンエアいかがでしたでしょうか。いやー2回連続で小島さんと一緒で、ね、まあ、ゆっくり、私たちのペースで、そうね、はい、話せたかなと。CQ の皆さんってやっぱりその皆さんこう個性がありますから、はい、高尾ミュー的にこうガンガンこう隙間がちょっとでも入ったら割って入るよっていう子もいればなかなかね僕と北ちゃんがこう話してるとこう、はい、遠慮する子もやっぱりいたりするので、うんうん、まあ、2人の話をゆっくり聞こうっていうね、うん、まあ間をねちょっと作ってあげれればお話いっぱい CQ の子もできると思うんですけど、まあ、これ分かるでしょ北ちゃんのね、まあ、分かりますよ、うん、マシンガントーク、そう、ね、マシンガンっていうかマシンガンで螺旋階段だ、ずっとどこに出口があるのみたいなね。でもそれもまあ、うん、北原さんのいいところなんですけど、まあ、個性ですからね。まあ、ちょっと今回私一つだけちょっと小島さんに言いたいことがあってですね、あらららら、ちょっと私の抜き打ちテストしたので、小島さんのファッション抜き打ちテストやりません？いや、じゃあ次回高尾が来る時に、待ってください、そしたら絶対準備してくるじゃないですか。そうそう、そうしないとさ、はい、なかなか僕撮影はいっぱいする方なんですよ、はいはい、あんまり最近こう被写体になってませんので、はい、ちょっとこう最近こう慣れてない、もう昔はいっぱい撮られてたんですけど、はいはい、最近慣れてないので、はい、高尾さんが来た時に準備してきます。じゃああら、うん、ちょっとそんな気合い入れてくれるんですか。いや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 。だって今日もですけど、もう私もラフですけど、小島さんもまあラフですから、ね、超ラフこのまま部屋にいてもいい感じだもんね。全然大丈夫です、ね、はい、まあ、そんな感じで高尾ミュート楽しくお送りしましたプリーズジョグイン、そろそろお別れの時間です。今日のスタジオの模様もですね、いつものようにジョグイン .jp の方に写真で掲載をしています。ぜひこちらもチェックをしてみてください。はい、そして番組では皆さんからのメールお待ちしています。番組の感想や曲のリクエスト、そして CQ への質問など、送り先はこちらのアドレスです。 jogin@fmfuji.jp jogin@fmfuji.jp です。そしてジョグインの Facebook ページもあります。はい、jogin.jp で検索していいねをよろしくお願いします。お願いします。この Facebook ページには、ジョグインの YouTube のチャンネルもリンクが貼ってありますので、はい、ぜひそちらの方も覗いてみてください。はい、もうだいぶね、皆さんご存知かと思いますけど、最近この YouTube チャンネルはですね、はい、このスタジオを同時に動画も収録してまして、はい、まあ、それをこうオンエア直後に公開してますんで、うん、まあ、番組をラジオで聞いて、うん、そして、その後 YouTube で、あの時こんな顔して喋ってたんだみたいなね、はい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 、ことが分かるようになってますんで、面白いですよ ね、こちらの YouTube チャンネルもですね、ぜひチャンネル登録お願いします。はい、またジョグイン初のアプリジョグイン X は iPhone、Android どちらでも使えます。はい、ダウンロードすると番組をより楽しむことができますよ、ね、はい、より楽しむのはね、もう高尾のファッションチェックとかもね、できますからね。本当にやるんですか。もう怖いですよ。いや、やりましょうよね。はい、さあプリーズジョグイン、この時間の相手はジョグイン編集長の小島優希とキャンパスクイーン放送部の高尾美優でした。それでは皆さん、また来週お耳にかかりましょう。Please join!